ただいまより第90回成人病公開講座を開催いたします。最初に大阪国際がんセンターの左近正人先生のご挨拶をお願いいたします。はい、大阪国際がんセンター の、 院長の左近でございます。会を始まる前にですね、一言お話をさせていただきたいと思います。今日はですね、肝臓の話で、肝炎から最後肝がんまで、いろいろ話されるわけでございます。3人の先生方が話されるわけでございますけれども、まあ肝炎のですね、治療がですね、非常にここ10年非常に進んでまいりました。ですから、昔には考えられない、C 型肝炎 B 型肝炎が治るということでございます。でまた肝がんにつきましてもですね、外科治療ということで、特に内視鏡治療というか手術の術式がですね、すごく進歩したということです。でまた抗がん剤のですね、治療もですね非常に進歩してですね、肝がんの治療の一大転換期に、を、迎えているだろうと思います。ですから皆さんよくその辺をですね、基礎の肝炎からですね肝硬変そして、肝がんまで、皆さん興味あるところだと思いますけれども、しっかり聞いていただいたらよろしいかと思います。はい、以上でございます。それでは、ただいまより、脂肪肝、肝変、肝がんに対する治療の進歩で、その前に、司会の大阪国際がんセンター副院長大上正幸先生にお願いいたします。はい、皆さんこんにちは、よろしくお願いいたします。今日のテーマは脂肪肝、肝炎、肝がんに対する治療の進歩ということですけれども、みんな現在、COVID-19 と戦って、ウイルスと戦っているんですけれども、この肝炎、肝がんの歴史というのもウイルスとの戦いというのは皆さんよくご存知だと思いますけど、昨年2020年ですね、C 型肝炎を発見したということでノーベル医学生理学賞を3人の先生方が受賞されておりますけれども、そういうこともありまして今回の演題とさせていただきました。C 型肝炎はですね、1989年にサイエンスという論文にですね、最初に報告が上がったということでありますけれども、私その2年前の87年に研修医になっておりまして、日々朝から採血していたわけなんですけれども、当時 A 型肝炎 B 型肝炎というのは分かっておりましたけれども、 C 型肝炎というのはやっぱり分かってなくてですね、非 A 非 B 型肝炎というふうに言われておりました。で、採血も、あまり上手じゃないということもありましたし、リスクというものがなかなか当時あまり考えられてなかったものですから、同級生に、ですね、外科の同級生が1人ぐらいがですね、おもむろに黄色くなって、黄疸が出てですね、肝炎で倒れてたと。倒れてたというか肝炎を発症して、ほとんど患者さんから再建したときに自分の指をついてしまうというようなところへんで肝炎を発症して、長期休養といいましょうかね、そういうふうな同級生もいた、そういう時代でございます。で、そこから現在まで至りますとですね、ノーベル賞も取られということで覚醒の感がありますけど、いろんなことが進歩しております。また最近ちょっと勉強しますと、最初にありましたこの脂肪肝というのがどうも、肝臓がんと関係しているということをお聞きして、最近ちょっと超えてきておりまして、やや心配になっておりますので、そこもちょっと勉強したいなというふうに思っております。ということでございまして、いろんな肝がんの原因はあると思いますけども、今日は3人の専門家の方にですね、いろんなことを
教えていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。まずは、第一席目ですけれども、肝がんの推移の動向とその管理ということで、当センターの肝胆膵内科副部長の中堀先生、よろしくお願いいたします。大江先生、ご紹介ありがとうございます。皆さんはじめまして、大阪国際がんセンター肝胆膵内科副部長の中堀と申します。本日は肝がんの成因の動向とその管理、先ほど大江副院長の方からございましたウイルス性肝炎からあるいは脂肪性肝炎までについてお話しさせていただきたいと思います。それでは始めさせていただきます。まず本日の内容ですが、まず肝がんとはどういったものかについて簡単にお話しさせていただきます。その後肝がんの原因についてや、あるいはそれぞれの原因に対する治療やサーベイランス方法、最後にまとめとしてお話しさせていただきたいと思います。まず肝がんとは、肝がんとは実際どういったものかというと、肝臓にできる悪性腫瘍のことです。肝臓にできる悪性腫瘍に関しては、実際に肝臓を発生母地とした原発性肝がんと、例えば胃や大腸から飛びしてくる転移してくる転移性肝がんのこの2つに分かれます。今回のお話はこの原発性肝がんについてお話をさせていただきたいと思います。続きまして、原発性肝がんにもいくつかの種類があります。肝臓には肝実質と呼ばれている肝細胞と、あるいは肝臓は胆汁という消化液を作っています。その消化液を分泌するための管の胆管系の細胞があります。肝臓を構成する肝実質、つまり肝細胞を由来としているのが肝細胞がんになります。一方で肝臓の中でも胆汁を流れる管、胆管系を由来とする細胞を発生母地としたがんは肝内胆管がんと呼ばれています。それぞれの性質を合わせ持つものが混合型肝がんになります。原発性肝がんといってもいくつかの種類に分かれます。そしてそれぞれの内訳についてのスライドです。先ほどお話ししました肝実質系の肝細胞由来の肝細胞がんが 94%、ほとんどがこの肝細胞がんということになります。それ以外に胆汁の分泌の流れの胆管系の細胞の肝内胆管がんが 4%、それぞれの性質を合わせ持つものは 1% 程度ということになります。本日は原発性肝がんの中でもこの肝細胞がんについてお話しさせていただきたいと思います。こちら肝細胞がんの特徴についてのスライドです。大部分は肝臓は沈黙の臓器と言われているように無症状です。一方で症状が進行することにより、例えば腹水がたまった場合は腹部の症状が出現したりとか、あるいは黄疸が出たらかゆみであったりとか、あるいは骨などに転移した場合は痛みなどの自覚症状が出現します。で、肝がんの発生についてですけれども、約 90% はこちらの下の図にお示しますように肝臓病が進行することによって発症します。こちら肝臓病の進行に関しては、まず急性肝炎の状態では肝臓が赤みがかってこういったむくんだ状態になります。さらに炎症が続くと少し白い網目状の模様が出現し、さらに病気が進行すると肝硬変、このように表面が凹凸して凸凹の状態になります。そしてこの肝硬変の状態になると、これを発生母地として肝がんが発生します。肝がんというのは主にこの肝硬変を発生母地としておりますので、一箇所がんができた場合は
その他の場所からも肝発がんのリスクがあるため、他の臓器と違って非常に再発が多い臓器ということも特徴的です。続いて肝硬変、肝がんの原因についてのスライドです。左側に肝硬変の原因、右側に肝がんの原因について分布を示しております。こちらを見ていただきますと、先ほど話しましたように肝がんというのは肝硬変を発生母地としてがんが発症するため、それぞれ肝硬変の原因と肝がんの原因が非常に似通っているということがわかります。そのため肝がんの発生を予防するということは、肝炎の発症すなわち肝硬変になるのを予防すると言っても過言ではないと思われます。続いて肝がんの肺経管疾患、肝がんの原因についてのスライドです。この緑色の部分が B 型肝炎が原因、青色の部分が C 型肝炎が原因、そしてこの赤色の部分が B 型でも C 型でもない、すなわちアルコールであったりとかあるいは脂肪肝が原因の肝がんです。こちらを見ていただきますと、いずれの年代においてもこのブルー C 型肝炎が原因であることが最も頻度が高いということがわかります。一方で C 型肝炎に関しては、だいたい2000年ぐらいを皮切りに、このように減少傾向にあるということがわかります。一方で、ノン B、ノン C と言われているアルコール性や、あるいは脂肪肝、それらを原因とした肝がんというのは、このように増加傾向にあるということがわかります。一方、B 型肝炎に関しては、だいたい 15% 程度で、一定であるということが分かります。続いてウイルス性の慢性疾患の病気別に見た肝がん発症率のスライドです。肝疾患の病気というのは肝臓の炎症の程度や硬さの程度によって F1 から F4 まで分けられます。それで先ほど申し上げましたように、病気が進行していくと肝細胞がんの発症のリスクが高くなるということがわかります。またそれぞれの病気、どのような病気に該当するかについては、この血液検査の血小板の値がそれぞれの病気を反映するとされています。例えば F1 少し炎症がある程度であれば血小板の値はほぼ正常ですが、その後肝疾患が肝臓の線維化炎症の程度が進行するにつれて、このように血小板値が徐々に下がっていくということがわかります。おおむね肝硬変まで進行すると血小板の値が10万以下程度まで低下します。なのでもし肝疾患についてご心配の方や、あるいは肝疾患で現在通院されている方は、ご自身の一度血小板の値を確認してみてはいかがでしょうか。続いてそれぞれの原因の診断や治療についてお話を進めていきたいと思います。まずウイルス性肝炎、 B 型肝炎、 C 型肝炎についてお話しさせていただきます。 B 型肝炎や C 型肝炎は血液検査によって簡単に診断することができます。例えば B 型肝炎のウイルスマーカーについては S 抗原や S 抗体、あるいは E 抗原や E 抗体、あるいは実際のウイルスの HBVDNA 量を測定することによって B 型肝炎の治療が必要であるかどうかやウイルスの動態を把握することができます。一方 C 型肝炎に関しては C 型肝炎の RNA の抗体やRNA 量を実際に測定することによって実際に感染している状態下であったりとか、あるいは C 型肝炎に対する治療が必要な状態かどうかが分かります。まず B 型肝炎の治療についてお話をさせていただきます。こちら下の図に B 型肝炎の増殖の生活感についてお示しています。
少し複雑な話になりますので、簡単にお話しさせていただきますと、B 型肝炎というのは、肝細胞に侵入した後に、このように細胞の中の核に移行します。そして核の中の DNA を E 型としまして、こういった形で肝細胞の中でウイルスを増殖させ、血中にウイルスを放出していきます。現在日本で最も用いられている核酸アナログ製剤というのは、この核の中からウイルスの増殖を抑える作用を持っています。そのため血中へのウイルスを放出を抑制することができますが、残念ながら現在日本で現在最も用いられている薬では、このウイルスの排除ということまでは、この薬では達成することはできません。続いて B 型肝炎の日本で保険適用となっている薬剤についてです。2000年に初めてラミブジンというお薬が保険適用となり、その後アデホビル、エンテカビル、そしてテノホビルというお薬が使われています。現在は日本では主にこのエンテカビルとテノホビルが主に使われています。続いてこれらのお薬を使うことによって、実際に発がんが抑制されるかどうかについてのスライドです。エンテカビルというお薬、先ほどのスライドでも出てきましたけれども、日本で最もよく使われている核酸アナログ製剤の一つであるエンテカビルを使うことによって、がんの発症のリスクがだいたい4分の1から5分の1程度まで抑制されるということが報告されています。このように B 型肝炎に関してはウイルスの増殖を抑えることにより肝がんの発症を抑えることができるようになりました。一方 C 型肝炎に関しては B 型肝炎とは異なり、1922年頃からインターフェロンをベースとした治療によりウイルスを排除することができるようになりました。こちらインターフェロンを用いた治療の一つであるインターフェロンとリバビリンという内服薬剤を併用したお薬による肝がん発症の抑制効果についてです。実際にインターフェロンとリバビリンの治療を行うことによって、この SVR というのはウイルスを排除できた方、実際にこのように治療によってウイルスを排除することによって大体がんの発症率が3分の1から4分の1程度まで抑制することができるようになりました。一方で C 型肝炎の治療というのは非常に変わりつつあります。2015年から日本ではこれまでインターフェロンをベースとした治療が行われてきましたが、実際に C 型肝炎に直接的に作用する経口ウイルス治療薬が保険適用となりました。この薬を用いることによってこういった形で現在では8週間から12週間お薬を内服することによって98%と非常に高い割合でウイルス排除ができるようになりました。左側に先ほどのインターフェロンをベースとした治療についての成績を示していますけれども、この結果を見ていただくと、このように C 型肝炎に関してはお薬を2ヶ月から3ヶ月内服することによって非常に高い割合でウイルスが排除することができるようになりました。このため B 型肝炎や C 型肝炎に関しては特に C 型肝炎についてですけれども、C 型肝炎を背景とした肝がんの発症のリスクというのは低下してきています。一方で近年増加しつつある脂肪性肝疾患についてこれからお話しさせていただきます。脂肪性肝疾患というのは主にアルコール性と非アルコール性に分類されます。非アルコール性といっても一滴もお酒を飲まない人だけではなく少量のお酒を飲む人もこちらの
非アルコール性に分類されます。まあ、実際どの程度かというと、1日あたり男性は純アルコール換算で 30g 以上、女性では 20g 以上のお酒を毎日飲み続けるとアルコール性の肝障害が進行するとされています。これはビールであれば、男性であればだいたい 750cc、まあ、日本酒であれば1合半に相当します。つまりこれよりも1日の飲酒量が少ない人、女性はその3分の2よりも少ない人ですが、そういった方が飲酒量が比較的少ない方というのが、この非アルコール性の脂肪肝に該当します。非アルコール性脂肪肝の中でも、炎症の有無や繊維化の有無によって非アルコール性脂肪肝と非アルコール性脂肪肝炎、まあ、ナッフル、ナッシュと呼んだりするんですけれども、この2つに分類されます。実際にこの2つというのは肝臓の組織の検査でそれぞれ分類されます。こちら上段に脂肪、非アルコール性の脂肪肝、下端に脂肪肝炎についての肝臓の組織の顕微鏡の写真をお示ししています。脂肪肝に関しては、こちらの左側の上の図のように、この白い部分がこれ脂肪滴で肝臓に沈着している脂肪ですけれども、単に肝臓に脂肪が沈着している状態であったりとか、あるいは少し炎症が見える、炎症が見られる段階、これが脂肪肝の段階です。ここからさらに病気が進行すると、例えばこの矢印に示しているような、いわゆる風船のような、肝細胞が膨らんだような細胞が出てきたりとか、あるいはこの右下の図に示しますように、この青く見える部分というのは肝臓が硬くなってきている、繊維化が進行している所見となります。こういったものが見られた場合は、ナッシュ、脂肪性肝炎の方に分類されます。そしてこのナッシュがさらに進行すると、こういった形で肝臓の表面が凹凸不平で凸凹の状態になった肝硬変に進展するとされています。続いて脂肪性肝疾患の原因についてのスライドです。脂肪性肝疾患は、先ほど申し上げましたように、多くはアルコール性とそれ以外の原因に分かれます。でアルコール以外の原因は、例えば生活習慣病であったりとか、肥満、メタボリックシンドローム、糖尿病、脂質代謝異常、高血圧、こういった方が脂肪性肝疾患の、となっているとされています。続いて、BMI 別に見た、脂肪性肝疾患の、頻度のスライドです。左側に男性、右側に女性を示しています。実際に BMI25 以上の肥満の方っていうのは、高頻度に脂肪性肝疾患が認められます。特に BMI30 以上の高度肥満の男性の方では、約8割が脂肪性肝疾患とされています。続いて脂肪性肝疾患の予後についてのスライドです。現在日本では推定1000万人程度が脂肪性肝疾患、1000万人程度が脂肪性肝疾患の方が存在するとされています。その中で約1割から2割、200万人程度がナッシュ、脂肪性肝炎に相当するとされています。この脂肪性肝炎の状態で無治療で経過しますと、だいたい5年から10年で5から20% は肝硬変に進展するとされています。その後肝硬変となった後は、だいたい年率 2% で肝がんが発症するとされています。脂肪性肝疾患あるいは肝硬変、つまり肝臓病が進展した状態、
肝臓が硬くなった、この線維化進展例を見つけるための検査は、どのようなものがあるか、についてです。こちら B 型肝炎や C 型肝炎はウイルスマーカーというのが存在しました。一方、脂肪性肝疾患に関しては、肝繊維化を評価するためには、例えば年齢や肝臓の値、AST や血小板、あるいはこういったスコアであったりとか、あるいは CT やエコー、MRI、あるいは先ほど示したような肝臓の組織の検査、顕微鏡の検査等が用いられます。ここで一つ注意しておかなければいけないのが、先ほどウイルス性肝炎の場合は血小板の値が下がってくると肝臓病が進行するというお話をさせていただきました。例えばまだ血小板の値が正常であれば、まあ、F1 といって少し炎症が進行した程度である。でその後血小板が正常な値を下回ってくると肝臓病が進行しているというお話をさせていただきました。一方この脂肪性肝炎、非アルコール性脂肪性肝炎に関してはこちらお示ししたように血小板の値、正常のこの15万を下回ってくると実はステージ4と、もうすでに肝硬変の状態になっているという方がほとんどであるということがわかります。このように血液検査で血小の板の値が異常値となった場合、低下となった場合はすでに病状がかなり進行しているということに注意しなければいけません。続いて、脂肪性肝炎の治療についてのスライドです。脂肪性肝炎の場合は、まずは体重減少を目標とした食事運動療法が行われます。そして減量のみで効果が十分に現れなかった場合は積極的に薬物治療を考えます。例えば抗酸化作用があるビタミン E 製剤や、あるいは糖尿病や高血圧、脂質異常症など生活習慣病を合併されている場合はそれぞれに対する治療薬が用いられます。これらの治療が行われるのですが、実際に発がんの抑制や、あるいは肝臓が硬くなる、線維化が進展するということを予防するといったデータは少なく、実際にこの脂肪性肝炎の治療の中心は食事や運動療法になります。そのため肝がんの早期発見には継続的なフォローが必要となります。続いて肝疾患のフォローについてのスライドです。こちら B 型肝炎ウイルスや C 型肝炎ウイルスを背景とした肝硬変の患者さんは超高危険度群とされています。そのため3ヶ月から4ヶ月ごとのエコーや腫瘍マーカーの検査が必要とされています。1年に1回は CT や MRI での精査というのを推奨されています。一方B 型肝炎や C 型肝炎の慢性肝炎であったりとか、あるいはそれ以外の肝硬変、つまりアルコール性や非アルコール性の脂肪性肝疾患の場合は半年ごとのエコーや腫瘍マーカーのサーベイランスが推奨されています。このように非アルコール性の脂肪性肝疾患というのは生活習慣病に非常に合併しやすい病気です。生活習慣病というと例えば脳卒中や心筋梗塞などついついそれらに目が奪われますけれども、このように肝疾患についても十分フォローしていく必要があります。それではこれまとめのスライドです。ウイルス性肝炎や肝がんはかつての日本の国民病と呼ばれました。
一方で抗ウイルス治療が非常に進歩し、ウイルス性肝炎の制御が可能となりました。今後は生活習慣病からの肝がんの発症の増加が予想されます。生活習慣病と合わせて定期的な肝疾患の評価が必要と考えます。ご清聴ありがとうございました。はい、中森先生どうもありがとうございました。ちょっと1点だけ教えてほしいんですけど、非アルコール性の脂肪肝ですね、ナッフルですかね、から非アルコール性脂肪肝炎というのはどうやったらその移行するもんなんですか。そうですね、脂肪肝から脂肪肝炎というのはやはりその状態が続く、脂肪肝の状態が続くと移行していきますので、それが肝疾患の進行ということになります。はい、わかりました、まあ、だんだんみんな体重が大きくなる、アメリカ内蔵されてきてますので要注意ということですね。そうですね。はい、どうも先生ありがとうございました。どうもありがとうございました。それでは次の演題に参りたいと思います。次はですね、肝がんの内科治療ということで、当センターの肝胆膵内科主任部長の大川先生、よろしくお願いいたします。それではよろしくお願いします。大阪国際がんセンター肝胆膵内科の大川です。私の方からは肝臓がんの内科治療についてお話しさせていただきます。先ほども申しましたように、肝臓がんというのはウイルス肝炎が克服されてだいぶ減ってはきたんですけれども、それでもまだ日本におけるがんの臓器別死亡数の2018年のもので、男性で第5位、女性で第6位と、かなり多いがんであります。先ほども名越先生がありましたように、肝がんには、原発性、肝臓からできるがんと外から飛んでくる転移があって、その原発性の中にさらに肝がんと胆肝がんがあると、今日の話はこの肝がん、肝細胞がん、肝がんの話を肝がんとして話しさせてもらうということになっています。でこの肝がんの特徴ですが、先ほどもありましたように、もともと傷んだ肝臓にできるがんであるということ、それからそれがためにすべての肝臓が、ができる墓地になってますので、再発するがんであること、これが特徴であります。この肝がんの主な治療法を列挙しますと、一番上の切除と一番下の移植は、次の外科 の和田先生の方にお話しさせていただくとして、残りの、この腺腫局所療法、それから肝動脈化学塞栓療法、定数、それから放射線、粒子線、肝動中化学療法、それから最近非常に進歩が見られる全身薬物療法、この中には分子標的治療薬と、それから免疫チェックポイント阻害薬の2つがありますけれども、これらについて順次お話しさせていただきたいと思います。その前に、肝臓がんの治療法を規定する因子は一体何があるのかという話をさせてもらいます。肝臓がんのまず進行の度合いというのは非常に重要な因子で、がんの大きさと個数、それからがんが血管に入り込む血管侵襲というんですけれども、このようなものの有無、それから肝臓の外に転移する、このようなことでまず進行度を把握して、それと同時に先ほども申しましたように、肝臓がんは傷んだ肝臓にできますから、そのもともとの肝臓がどのような予備能力を持っているのかというのは非常に重要です。これの重要なのがチャイルドピュースコアというようなものでありまして、具体的に言いますと、脳症があるかどうか、これによって、軽いものを1点、重いものを3点と3つにグレードつけて、あと腹水、ビリルビンの値、アルブミンの値、プロトロンビンの値で、全部が1点から3点なんで、最小スコアが5点、最大スコアが15点になります。その中で、肝臓の予備能のいい人、すなわち5点から6点の人をスコア、グレード A、で7点から9点の人をグレード B、10点以上の人をグレード C と、して、A の人はかなり十分な治療ができる。B は、治療ができても、あまり侵襲的な治療はできない。C の人はほぼ治療ができないと。ということで、この予備能というのは非常に治療の選択において大事な因子です。それからもちろん、他の臓器とかに大きな病気を持たないか、あるいは高齢でないかどうかというのは、全身状態も治療を規定する因子になりますので、これらを総合して治療を決めるというようなことになります。で、これがその肝がんの治療アルゴリズムというようなもので、先ほど申しました、肝がんの進展度合いと同時に予備能と、この2つを総合して治療法を決定していくという話ですが、これに関しては次のスライドが分かりやすいと思います。すなわち、肝がんの治療法、進行度と治療選択という話なんですけれども、肝臓がん、一般的に
大雑把に分けて早期のもの、中等度のもの、進行したものと分けますと、大体肝臓の中に大体3個ぐらいまでというと、まあ切除、手術ですね、か針で刺して焼いてしまう先死局所療法と、まあ3センチぐらいまでだとこの局所療法も大体適用になって、それ以上大きくなるとやはりどうしても切除が必要になる、まあ、このように、まあ、しっかり治すというのが早期の肝がん。一方中等度の肝がん、すなわち肝の中に4個以上多発してくるような状態になりますと、このように全部はきっちりできないので、肝動脈化学塞栓術 TACTS というんですけど、このようなものが主体になってまいります。でさらに進行してくる、すなわち先ほど申しましたような血管に入り込む血管侵襲だったり、あるいは肝臓に転移するような状態になってくると、これはもうあの病変を持続的に制御する、すなわち全身の薬物療法であったり、あるいは肝動中化学療法であったりというようなものが主体になってくるというようなことになります。もちろんこれは大雑把にそうだというだけで、もちろんあの中等度進行しても手術というようなこともありえますし、もちろんあの、その症例症例に応じて決めていくという形になっていきます。それぞれまあ一つずつ説明させていただきます。まず、手術の方は次 の、 あの和田先生の方に詳しくお話しさせて していただくということで、私の方は内科治療ということで、最初に先死局所療法、これはエコーのガイド下で病気をこう針で刺してここを潰してしまうというようなもので、まあ一番よく用いられるのはラジオ波というものです。これ、まあ、その治療風景ですけど、で最近ではより広範囲を早く焼灼できるマイクロ波というのも、導入されてきています。一方で古くある治療に針でアルコールを注入して壊死させるという方法があるんですけれども、これは、横に主要な血管だとか腸管だとか焼いてはいけないものがある場合に、まあ、用いられる方法という形になります。いずれにしましても肝予備能がチャイルドピュー AB ぐらいと比較的良好で、原則として3センチ3個以内までの病変という場合に選択されるものです。で、まあ、どうしても切除と比較するという話になるんですけど、切除と比べるとまあ、針一本なので侵襲が少ないのが利点なんですけれども、やはりどうしても一部分が残してそこから局所再発するという可能性が大体 10% ぐらいまでにどうしても起こりますし、また針を伝ってがんが転移してしまう破手の可能性も、まあ、それほど多くないんですけどあり得るということで、やはり切除よりあの不利な点というのもどうしても生じます。副作用はまあいろんなものが、やはりあの針一本とはいえ中でやはりがんが潰れるというので、かなりたくさんの、侵襲で、いろんな副作用があります。で、まあ、実際にその、ラジオ波を行っている画像、ここにがんがあるんですけど、少し動画を共覧します。ここですが、こう針が入っていて、これちょっと早送りしますけど、だいたい数分かけてここをこう焼灼していくと、だんだんとこう焼灼細胞にガスが広がっていくと、まあ、この同じ症例なんですけれども、ここにあるだけた2センチぐらいの白いぼーっとしたこのがんが翌日に取るとこんなふうに焼灼されて治療されているというようなものであります。あと、まあ、あのいろいろと、まあ、あの肝臓のいろんな場所をさせるようにいろんな工夫をします、まあ、その一つが人工胸水法、人工腹水法。そもそも胸水とか腹水というのは病気の時に起こることですが、これをブドウ糖を点滴してやって、こんなふうに肺というのは、まあ、あの肝臓を見るのに邪魔になりますので、ここにこう胸水を溜めてやると見えるようになって治療ができるようになるであるだとか、あるいは同じような方法で腹水というのを溜めてやるとやはり見えるようになったり、あるいは腸が横にあって焼けないようなものも水であの腹水によって腸を離してやることでしっかり焼灼してやるようなことができるようになって、ということで、まあ、この人工胸水が複数なら、だいたい10人いたらだいたい2人以上の方症例に使うような方法になっています。あと、まあ、これはその人工胸水法に加えて造影超音波っていって、あの非常にこれを使うと小さい病変が非常に見やすくなると、まあ、この2つを使って、これはラジオ波、ここにあの端っこの方にあるこのちっちゃいがんなんですけど、まあここに人工胸水をためて、しかもこの造影光をすることでこんなふうにしっかり浮き上がったものに対してラジオ波をすると、まあこんなふうに翌日ちょっとまあその胸水がまだ残ってますけど、こんなふうに焼けるというような症例であって、まあ、いろんな工夫をすることでラジオ波をあのいろんな病変にできるように一応工夫してやっています。まあ、次に
冠動脈化学塞栓術 TAC テースと、まあ、よく言うんですけど、まあ、これについて説明させてもらいます。これは太ももの血管から大動脈、さらには冠動脈へと細い管カテーテルを通して、まあ、このここから肝臓に向かってこう中に注射していくと、その時に油性造影剤と抗がん剤を混ぜたのと、それからさらにその血管を詰める塞栓物質ですね、ゼラチンスポンジを投与して肝臓がんの栄養している動脈を塞いでしまうという治療法で、まあ、その塞栓物質としては最近このような方法以外に抗がん剤をがん死にさせた工業的に作ったビーズというのは用いるような方法もあります。これも肝予備脳がチャイルドピュー AB ぐらいと比較的良好で、これは病気が4個以上、やはり多数ある、こういうようなものを一度に治療するというような方法です。で、血流が豊富な肝がんで有効であると。で、複数の病変を一度に治療できるのが利点なんですけれども、一個一個は先ほどのラジオ波、線子局症法よりは少し再発がしやすくなるので、基本的には再発のリスクは高くなります。したがってその結果として繰り返して治療するという結果になることが多いです。で、先ほどのラジオ波と組み合わせて一つの病変に併用して行うというようなこともあります。まあ、実際にその、有効例なんですけど、これはテースを単独治療したもので、ここに2つ病気があって、ここにまあテースをして半年後なんですけど、先ほどの油性造影剤がずっとたまったまになってて再発が認められないと、まあ、このような効き方をしますし、まあ、こちらは、3.5 センチぐらいの、まあ、少しラジオ波には大きい腫瘍を最初テースをして小さくしておいて、さらにそこにラジオ波を併用して行うと、まあ、このようにしてうまくいったような症例もあります。まあ、このテースの副作用についてなんですけど、やはりまあ肝臓自体が悪くなる、どの治療もやはり肝臓にはかなり負担をかけますので、それからあとそこにばい菌感染を引き起こして肝膿瘍や胆管炎などを起こしてくる、それからあと血管にカテーテル出ますので血管の合併症がいろいろあったり、それからもちろん全身への影響、周辺臓器への影響、遠隔臓器への影響、やはりがんの治療ということで、やはり多数の副作用はやっぱり認められますので注意しよう行っています。次に、放射線について少しだけ話させていただきます。放射線治療というのは、まあ、肝臓の世界では比較的、まあ、もともと肝臓という臓器が放射線に弱いということであまり使われてなかったんですけど、最近は、まあ、技術的に進歩しまして放射線治療というのを肝臓がんに使ってくることが多くなっています。まずは体幹部低位放射線治療 SBRT というものなんですけれども、これはちょっとまあ特殊で普通のがんがんじゃなくて混合型がんがんというのに使ったのを少し事例にありますけど、ここにがんがあって、その下に、まあ、狙いを定めるようにあらかじめ針で金属マーカーというのを入れておきます。そうしますと、まあ、この症例は治療を休暇するもきっちりコントロールできているという症例なんですけれども、もう一つ、これはちょっと保険が効かなくて先進医療になるので少し金銭的にかかる治療なんですけど、我々隣にも大阪重粒子線治療センターがありますが、そういうような重粒子線治療というのを施行した症例なんですけども、こことここに 2.5 センチと2センチのがんがあるのが、まあ、こんなふうに治療ができると。で、手術であったり、あるいは線子局所療法であったりテースであったりに比べると、まだまだ実績は少ないんですけれども、やはりそのような症例、手術ができない、針もさせないというような症例では、やはりかなり最近は積極的にこのような選択肢も治療選択肢に入れているということで、肝臓がんの一つの重要な治療選択肢になってきているというような治療であります。で、続きまして、進行した肝臓がんの治療選択ということで、まあ、具体的に言いますと、先ほど申しました、血管に入り込むような肝臓にある病変だったり、あるいは肝臓の外、肺や骨やリンパ節などといった臓器に、肝臓以外の臓器に転移するな、このような病変がある病変などが基本的に進行した肝臓がんと呼びます。まあ、こうなってきますと、その部分だけ潰すというわけにいかなくて、お薬とかで継続的に治療を行って病変を大きくしないように制御するというようなことが目標になってきます。まあ、したがって効果が認められなくなるか、あるいは副作用が出て使えなくなるかと、そういうことがなかったら基本的にはずっと継続することになります。一方、そのようなことになって継続できなくなると、薬を変更して二次治療、
要するに薬をどんどん変えていくというようなことになっていきます。でこの治療に関しては基本的には最初にまあ紹介するのが冠動脈化学療法というカテーテルで冠動脈より抗がん剤を流す方法、それからさらにはこの2つは全身に投与する薬物療法なんですけれども、まあ、1つは分子標的治療薬というもの、もう1つは免疫チェックポイント阻害薬と、まあ、この順番で紹介させていただきます。まず持続冠動脈化学療法、これはまあ古い方法ですけれども、この方法について説明します。これは肝臓に投与しますので、基本的には肝臓の外に転移する方法症例ではなくて、肝臓の中にこう血管侵襲があるような症例に使うような症例ですけど、方法なんですけれども、先ほどのカテーテルをこう入れてこれを埋め込んでしまいます。でその端っこに皮下にこのようなこんな感じですね、薬が投与できるようなリザーバーというのを投与して、ここから持続的に抗がん剤を注入するというような方法です。まあ具体的にここに、まあ、大きながんがあって、しかも血管に入り込んでいると、まあ、このような症例で腫瘍マーカーの AFP とか PUCA2 という腫瘍マーカーも大きく上がっているような症例に、まあ、これ血管侵襲の部分にまず放射線治療をして、その後でこの持続冠動脈を複数回繰り返して行うと、まあ、このようにまあきれいに消えてくると、まあ、このような症例も出てくるというようなことであります。まあ、次に全身薬物療法、まあ、今申しましたように分子標的治療薬というものと免疫チェックポイント阻害薬というのの、まあ、2つの大きな全身薬物療法があるんですけれども、まあ、これは一体どのような症例に使うのか、先ほど来申しましたように進行したがんの、例えば肝臓の外に転移がある症例、それから進行したがん、肝臓には転移がないんだけど、肝臓には転移がないんだけど脈管侵襲のある症例、それからもう一つは先ほど来言う肝臓の中に多発する中等度のがんの中で定数が効きにくくなったり、あるいは効かないと想定される症例、中等度のがんの後ろ後期の方にも使うようになってきたというようなことで、まあここで重要なことは予備脳がチャイルドピュエと良くないと使えないというようなことであります。少しまとめますと、全身薬物療法というのはこの進行したがんに加えて中等度のがんの中で側線が効かない、あるいは効かないと想定されるようなものも、このぐらいが対象になってくるという治療であります。まあ、実際にまず最初に分子標的治療薬の方からお話しさせていただきます。上に書いてあるのが、いわゆる物質の学名、下が商品名です。一番最初にもう10年以上前に出てきたのがソラフェニブという薬で、その後しばらくこの薬しか使えなかったのが、最近矢継ぎ早に4種類、レゴラフェニブ、レンバチニブ、ラムシニブ、カボザンチニブと使えるようになってきました。分子標的というので細胞の分、このような分子をの役割をこう阻害するという作用を持っています。でこのソラフェ、昔からあるソラフェニブとレンバチニブというのが一次治療薬、すなわち最初に使う薬、残りの3つはそれらが効かなくなった二次治療以降の薬というような括りになっています。で実際にこのソラフェニブの抗がん剤のメカニズムなんですけど、肝臓のがんの細胞というのは自分が増殖するために自分自身を栄養する血管を新生するんですけども、まずがん細胞自身にも働きかけて肝がん細胞の増殖を抑えますし、あるいはその先ほど言いました血管内皮細胞にも働いて血管新生を抑制する、まあ、このような2つの作用基準で基本的にこの分子標的治療薬というのは抗がん作用を発揮すると、まあ、薬によって少しずつ違うんですけども、大体おおむねこんな感じだというふうにご理解ください。で、まあ、実際にレンバチニブという薬で、まあ、抗がん効果が認められた、ここに大きながんがあって、しかも、ここにこう血管に入り込んでる血管侵襲があるような人なんですが、レンバチニブと一部放射線をこの血管侵襲の時に当ててますけれども、まあ、4ヶ月経つとだいぶ消えてきたということで、まあまあ、典型的にはこのように効いてくるような症例が出てきます。この分子標的治療薬はちょっと変わった副作用、やはり血管に作用するということで、まあ、例えば血圧が上がるだとか、あるいは出血する、あるいは血が詰まる、血栓塞栓が起こる、それからあとはこのように手のひらと足の裏にたたれる手足症候群だとか、
まあ、いわゆる薬疹のような皮疹だとか、倦怠感、下痢、食指不振、あとは肝障害ですね、あと声が枯れるだとか、まあ、いろんな、まあこういうちょっと特有の副作用があるというようなことで、このような副作用に難従することもあります。もう一つの全身治療薬として、この9月に肝臓がんでもやっと使えるようになった免疫チェックポイント阻害薬ですね。これは去年京大の本庄先生がこの左翼児を発見してノーベル賞を取られたというようなものですが、肝臓がんの場合はアテゾリズマブという薬と、まあ、ベバシズマブという薬、この中でアテゾリズマブの方がこの免疫チェックポイント阻害薬というものになります。具体的にどのように、まあ、作用が発揮されるかということなんですけども、まあ、免疫というのは異物を排除する、で自分の体の正常な細胞は排除しない、これが免疫なんですけれども、これは免疫の細胞にの表面に PD-1 という物質があって、で一方肝臓がんの細胞には PDL-1 という分子がこのように表面にあると、でこの2つがこう出会いますと結合すると、で結合しますとこの肝臓がんの細胞が免疫細胞に向かって、私は異物じゃなくて自分ですと、まあ、このようなこう情報を送るので、あ、じゃあ自分だから攻撃しないでおこうと、まあ、このようなこと、このような、まあ、免疫のブレーキがかかるようになっているんですけど、このアテゾリズマブというのはこの結合を外してしまいます。そうしますと肝臓がんは自分じゃないと、異物だというふうに認識されて、免疫細胞はこれを攻撃すると、まあ、このようなことで抗がん細胞が発揮されるというような薬であります。ただしその場合副作用はどのようなものが現れるかというと、がんだけじゃなくて、その自分本来自分の臓器である、まあ、自分を、まあ、異物だというふうに間違って認識するというようなことが起こり得るわけで、これが免疫関連副作用で、もう全ての臓器に起こります。例えば肝臓にそんなことが起こると肝炎が起きますし、腸に起こるとすごい下痢を起こすと、まあ、そのようなことで全身にそのような免疫の暴走が起こり得るというのは副作用で、そのような強い副作用というのは大体先ほど の免疫チェックポイント阻害薬を投与した人の約 15% ぐらいにしか起きないというんですけど、その 15% ぐらいの人では逆にその免疫暴走を抑えるために治療を止めて免疫抑制療法、これはまあかなり入院期間も長くなります、こういうことをしないといけないということで、まあ一部の人では非常に強い副作用が出る可能性があるということで、効果も非常にいいんだけれども副作用もというようなことで、まあ、かなり管理が難しい薬になります。まだ9月に始まったばっかりということで、ちょっと我々もう十数名は投与を始めたんですけれども、実際にまだ成績まで、示せるところまでは行っていないんですけれども、まあ、少なくとも今その先ほどの分子標的治療薬とかに比べて、この全身治療の中でこのアテゾリズマブ、ベバシズマブ治療が一番成績がいいというふうに言われて、まあ、非常に期待の治療ということになっています。もう一つ、じゃあベバシズマブという併用する薬って一体何なんだという話なんですけれども、もともとこれは先ほど来出てきた分子標的治療薬の一つで、まあ、肝臓がんには効くとは言われてないんですけれども、治療血管変性を阻害する作用を持っている薬が、最近免疫チェックポイント阻害薬の抗がん効果を高めるというようなことが分かってきたと、まあ、そのようなことで肝臓がんでは2つ併用して使うというような方法で認められています。したがって副作用は先ほど出てきたような分子標的薬の治療の一部みたいな、出血促進症、高血圧、そのようなものが出てくるというようなことであります。少し話が変わりますが、まあ、最後に肝臓がんの治療というのは、先ほど来腺子局所治療とか全身薬物療法は内科が主に行って、切除とかは外科が行う、それからあと低水や同時化学療法は、まあ、画像化診療という、まあ、スペシャリストである放射線診断科の先生が行い、それから放射線治療は放射線治療のスペシャリストが行うということで、とにかく複数の科の医師による連携がもう不可欠です。したがって、まあ、一人一人のがん肝臓がんの人に対してどの治療が一番適切かというのを常に話し合って決めているというような疾患であります。まあ、本日のまとめです。まあ、簡単に肝臓がんはもともと傷んだ肝臓によくできるので、再発が多くて治療を繰り返す必要があります。早期の肝がんでは
切除や腺腫局所療法などを行い、最近では放射線療法や重粒子線療法も治療の選択肢になってきます。一方、中等度の肝がんでは主として定数を行っている。定数が効かなくなった場合や定数の効果が少ないと予想される場合は、全身薬物療法が早めに投与されるというのが最近の傾向であります。進行した肝がんの治療法としては、肝臓同時化学療法、分子標的治療薬、免疫チェックポイント阻害薬の投与があるということです。まあ、このように肝臓がんというのは非常に再発を繰り返して、ですが、このように最近非常にできることが多くなってきていますので、粘り強く治療していくということが一番大事ではないかと思っています。ご清聴どうもありがとうございました。大川先生、どうもありがとうございました。私は肝臓がん専門じゃないんで感じるんですけど、肝臓がんに対するその全身の化学療法と薬物療法っていうのはなかったんですよね。厳密に言うと、例えば 5FU とか、通常の固形がんだったら 5FU はじめ、そういう薬物療法っていうのが全身のが一般的なんですけども、あまり私は全然プロじゃないんでよく知らないですけど、なかったのでしょうか。よく言う抗がん剤というのは細胞分裂を抑える殺細胞性という、そのようなものは少なくとも全身に投与しても効かないというのは今もそうです。したがってカテーテルで導注をすると、そういう局所でしか効かない で、ね、で肝臓がんの場合はしたがって分子標的治療薬だとか、さっきの免疫チェックポイントだとか阻害薬だとか、そういうちょっと変わったものが主流になってます。そういう意味で私なんかよく見ても画期的やなと思ってるんですけども、最近はなんかますます成績が上がるんじゃないかなと思って嬉しく思っております。先生どうもありがとうございました。最後の演題です。肝がんの皮下治療ということで、当センター消化外科副部長の和田先生、よろしくお願いいたします。はい、大江先生、ご紹介ありがとうございます。大阪国際がんセンターの消化外科の和田といいます。今日は肝がんに対する外科治療ということで、低侵襲化と根治性というふうに書いてますけども、まず肝がんに対する外科の治療についてお話したいと思います。じゃあよろしくお願いします。先ほどの中堀先生、大川先生のお話にあるように、最初に、肝臓がん、肝がんとはということで、肝臓がんに関しては先ほどのお話通り、肝臓由来の原発性肝がんと多臓器からの血行性転移である転移性肝がんがあります。で主に外科が、対応するのは原発性肝がんの中で9割以上を占める肝細胞がんと、あとは約 5% で肝内胆管がん、こちらがこういう肝細胞が少しこう丸いクリッとしたようなタイプで、肝内胆管がんで比較的モコモコとした線がんです。でそれ以外に転移性肝がんということで、大腸がん肝転移だったり神経内分泌腫瘍だったり、ジストといわれる消化管の間質性の腫瘍なんかが外科の手術の対象になりますけども、今日は原発性肝がんの中で肝細胞がんに絞ってお話をしたいと思います。で今日の話の内容ですけども、肝がんの特徴と肝がんの手術治療の特徴についてまずお話しさせていただいて、あとは、全大阪府立成人病センターから大阪国際がんセンターまでこれまでの、治療成績の変遷について、データを用いてちょっと示したいと思います。であとはタイトルにありましたように根治性向上のために、あとは低侵襲化についてということで、お話ししていきたいと思います。まずは肝がんの手術治療の特徴ということですけども、まずは肝細胞がんの特徴は、先ほどから何度もお話に出てきていますように、慢性肝炎、肝硬変に合併するということで、従来はウイルス性肝炎が最多でしたけども、中森先生の話でもあるように脂肪性肝炎が増加傾向にあります。でもう一つは治療後の効率な残肝再発ということで、肝臓の中で再発する率が非常に高いというのが肝細胞がんの特徴になります。つまり、この特徴から治療方針の決定には腫瘍の進行度、つまり腫瘍の大きさ、個数、そして脈管侵襲といった腫瘍の進行度に加えて、背景に慢性肝炎、肝硬変があるので肝障害の程度、肝予備能という肝の余力を考慮して手術、治療方針を決定する必要があります。肝の障害度に関しては黄疸だったり腹水だったり肝の合成能などを見て判断することになりますけれども、この2つの因子のバランスで治療法を決定して、で手術を行う際にも手術術式の決定を行います。
で、これは2017年の日本肝臓学会から出ている肝がん診療のガイドラインですけども、肝がん治療のアルゴリズムの一番最初には肝予備能ということで、チャイルドピューというようなスコアを使って、大川先生の話にもありましたけども、肝予備能が最初にきます。で、肝予備能が悪い方に関しては、お若い方で肝臓の腫瘍が小さければ肝移植を受けるというような治療法、それ以外の場合にはやはり緩和医療が主体になります。一方、肝外転移、脈管侵襲、個数、腫瘍形によって治療方法が決まりますけども、関節除に関しては腫瘍個数が3個以下のもので3センチ以内、もしくは3センチを超したもの、もしくは脈管侵襲を伴ったものに関しては、さまざまな治療を組み合わせて、その中にも関節除が含まれています。で、これをちょっと別のようなグラフのようなもので示してみますと、肝細胞がんの治療方針に関しては、いわゆる肺系肝疾患の進行と肝がんのがんの腫瘍の進行によって治療方針が決まるということで、関節除に関しては比較的肝機能が良好な症例に対して、単発の症例ではラジオ波か関節除、あとは進行した巨大肝がんだったり脈管侵襲に関しては関節除が治療に用いられますが、再発予防のためのプラスアルファの治療が必要になってくるというような形になります。で、先ほどの話にあった肝機能に関しては、一般的にはチャイルドピューという先ほども、取り扱いのガイドラインにも書いてありましたけども、それに関しては腹水とビリルビン、黄疸の値と、でアルブミンって肝臓で作るタンパク質、プロトロンビン時間、これも止血のタンパク質ですけども肝臓で合成されています。あとは肝性脳症、肝臓の代謝能を見てみますけども、これで点数を決めて A から C まで、分類するということになりますけども、実は関節除を行う症例に関しては基本的には A の症例、もしくは B の中の7点ということで、肝機能が良好な症例に、限られていますということで、この点数だけではなかなか肝臓をどれぐらい取っても大丈夫か、余力を判定することはできないということですけども、一般的な肝臓の予備能の評価法になっています。じゃあ、その肝臓の予備能はということですけども、肝臓における物質代謝能力の余裕ということになります。何パーセントの肝臓をが生命維持に必要であるかを推定した量ということで、正常の肝臓であれば 30% 残れば維持できると言われています。で、これ写真に、いわゆる正常肝の症例で、慢性肝炎の症例、肝硬変の症例を示していますけども、実は正常肝の症例であると 70% 程度の関節除まで可能というように一般的には考えられています。一方、肝臓が慢性肝炎、少しこう変炎がちょっと丸くなってダメージを受けた肝臓に関しては 50% 未満の関節除程度が可能で、で、肝硬変症例に関しては非常に完成した肝硬変では肝部分切除も危ないような症例もありますけど、このように肝臓の余力を判定して治療方針を決定する必要があります。で、もう一つは肝臓の手術ってことなので、肝臓の解剖というものをちょっとお示しします。で、肝臓自身っていうのは門脈といわれる血管と動脈という血管が肝臓の入り口下側から入ってきて、下大静脈に肝静脈が流れ込むのような形で血液が流れています。この区域に関しては1番から8番まで番号をつけて分けられていますけども、大きく分けると1から4番の左側左葉系と5から8番までの右葉系に分かれます。で、それぞれを2つに分けて、前側後ろ側で前区域後区域で、2、3が外側区域、4番が内側区域ということになりますけども、それぞれ腫瘍のできた位置によって、どの領域を切除するかを判断します。で、まあ、肝臓を見てみると、こうブロッコリーのような形で、いわゆるブロッコリーの茎があって、花の部分が肝臓の実質という形。これも木も一緒なんですけど、これも木があって、木の枝があって、そこに葉っぱがついているというようなことになりますけども、できた場所によってその枝をつけて取ってくる。で、枝の根元にできると比較的大きな葉っぱを取らないといけないということで、残る肝臓の残肝量と肝臓の機能から手術の治療方針を決めています。で、関節の利点と欠点に関してですけども、利点に関しては病巣の完全な切除ができるということで、局所制御効果が高いというのが一番の利点になります。ラジオ波も比較的局所制御が高いですけども、焼け残った場所に出てくることもありますし、
冠動脈塞栓療法の場合は比較的局所の再発率が高いと言われています。で、手術に関してはその部分を取り除くという点では一番利点があると。一方やはり欠点は侵襲が大きいということで、いわゆる手術に関する手術死、術後関連死亡があるということで、あとは肝臓の手術に関しては手術の傷が残るということで、これは手術早期の痛みだけじゃなくて術後長い間経ってもやっぱり違和感等で手術層が残ってしまうということと、あとは関節治療によっては関係の低下をきたしてしまうということで、手術に関してはこのような利点欠点を考えて腫瘍因子と肝機能の両面から治療法術式を選択する必要があります。次に、治療成績の変遷についてですけども、これは、大阪府立成人病センターから大阪国際がんセンターまでの1969年から2019年までの1641例の肝細胞がんの切除例の切除症例数の年次推移を示しています。ちょっとデータベースに残ってた分なので、ちょっと不正確な、昔の分はちょっと不正確なのかもしれませんけども、最初の症例が1969年でした。で、1979年以降から、関節の症例数は増えて、最も多い時で1990年代に書いて大体50例を超えています。で、ウイルス性肝炎の制御とともに一旦症例数は、低下傾向で、大体年間30例か40例の関節除を行って、このようなこう関節除の年次推移があって、この1641例についてちょっと詳しく見てみました。で、肝臓がんの治療成績ということで、手術をした1641人の治療成績を見ています。無再発生存率ということで、全体の中で再発をしないでいた方が何パーセントいるかなというのを横軸で年単位を取って再発率を見ていますけども、5年間で再発しなかった方は 28.3% ということで、先ほどお話のあるように7割の方が再発している。で、10年間では 17.8% ということで、80% 強の方が再発しているということになります。で、全生存曲線はというと、生存曲線に関しては5年間で 60% の方が元気でした。10年間では 31.8%、 15年間では 19.0% ということで、実は、この中でちょっと肝臓がんの特徴である、5年を超えても再発をしてくる、5年を超えても生存率が落ちていくというような特徴も分かるんですけども、ちょっとまずは、年度別の推移を見たいと思います。で、これは各年代、1980年代、90年代、2000年代、2010年代、4つの年代に分けて、無再発生存曲線、全生存曲線を見たものですけども、これで見てみると、実は再発に関しては、1980年代は、大体8割ぐらいの方、で、90年代で 75% ぐらい、2000年代で 70% ぐらいの方が再発するってことで、グラフ見るとそんなにこう変わってはいないんですね。で、2010年代になると比較的無再発でおられる方が多くはなっていますけども、実はそこまでこう再発率が下がったわけではないという。ただ全生存曲線を見てみると、1980年代は5年生存が 40% ぐらいだった方が、1990年代には 57% になって、2000年代では 64%、 5割超えて 64% で、2010年代は、まだ観察中のこともありますけど 82% と、非常に全生存曲線が良くなっています。で、これは手術が良くなってがんが治るようになったわけではなくて、多分それ以外の要因が大きく全生存には寄与しているというふうには考えます。で、このそれぞれの年代の症例について、見てみました。そうするとですね、先ほどの最初の中部先生の話があったように、ウイルス性肝炎自身の罹患率を調べたものですけども、1980年以前は C 型肝炎のものを測っていないので、ノン B 肝炎、ノン A、ノン B か、非 A、非 B 肝炎と言われたので、こういうふうに示してますけども、黄色が B 型肝炎、赤が C 型肝炎で、それ以外のものが水色で示してますけども、B 型肝炎は大体 20% ぐらいの推移を見てますけども、 C 型肝炎は年々減少傾向で、今は大体3割ぐらいになってます。で、いわゆるウイルス性肝炎がない方が半数ぐらいまで来ているということで、実はいわゆる肝炎ウイルスを持ってどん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 肝硬変になっていく方が少なくなって、それ以外の方が増えているということが分かります。
で実際に手術で取った肝臓の肝硬変の割合を見てみると、赤が肝硬変ですけども、1980年の7割以上の方が肝硬変でした。で慢性肝炎がある方も含めると大体もう 98% ぐらいが肝臓が悪い方でしたけども、2010年代の手術で見てみると肝硬変の方は 15% ぐらい、慢性肝炎の方が大体 60% ぐらいで、正常肝の方も増えてきているという、肝機能はおそらく良くなっているというふうに考えます。で同じように肝予備能といって肝臓の余力をアルブミンとビリビンの値から計算した指数というか、アルビというスコアがあります。ちょっとそれで表してみると、1980年代から2000年代かというか、一番肝臓がいいと言われる水色の群が増えて、肝臓が悪いピンク色の群は減少しているということで、やはり肝臓が、手術している肝臓のが良くなった方が多いということになります。で一方罹患年齢はというと、実は高齢者が増えてきていてですね、水色が70歳以上で、オレンジが80歳以上ですけども、2010年代には約半数の方が70歳以上になっているということで、以前の50代60代の方から背景は変わってきているということになります。でそれを踏まえて、生存率を見てみると、実は生存率の寄与に大きく影響をしているのは、肝機能の余力が良くなってきているのが大きく関わっているのと、あとは、大川先生の話でもありましたけど、分子標的治療などそれ以外の治療法の発達に寄与していることが多くなっています。ただ、外科的治療も進歩していないわけではありませんので、実は手術に関しては手術的な解剖の把握だったり、止血の方法だったり、あとは手術の器具の発達、エネルギーデバイスというものが入って、血管をシールしたり、超音波で組織を設立したり、ソフト凝固という沸点を高くしないで、こう組織を焦がさないで止血するような機材が増えてきたので、手術中の出血量をそれぞれ年代に分けると、2リッター以上の出血があったものが、1リッターちょっとぐらいになって、今は 700cc ぐらいと、術中出血量の平均を見てますけども、出血量は減少してきています。でこれは輸血の割合ですけども、1980年代には 60% 以上の方で、同出血輸血、いわゆる献血の地の輸血を行ってましたけど、現在は 8% ということで、輸血率も出血量の低下とともに減らすことができています。そして、これは手術の危険性、肝臓がんの、一番の手術のデメリットですけども、手術が原因で命を落とす率に関してですが、術後30日以内の死亡率を示していますけども、1980年代がやはり 4.7% ぐらいあったものが、90年代で 1.6%、2000年以降は30日以内の死亡は認めていないということで、手術の安全性に関しては少し向上しているというところに、手術が向上しているというふうになります。であとは根治性の向上のためにということで、続けてお話をします。これは先ほどお示した年度別の再発率、生存率を示したものです。で実は肝細胞がんの特徴として、5年を経過した後もだらだらとこう再発が出てくる。で全生存曲線に関しても、5年を経過してもずっと生存率が落ちていくというのが肝臓がんの特徴で、これは背景に慢性肝炎、肝硬変を合併していることに伴います。で実はこれは肝細胞がんの死因ということで、これは2000年か2001年の日本肝がん研究会の追跡調査報告によるものですけれども、全3048例の死亡例の原因を調べてますけども、がん死のものが肝がんの方で 57.2% ですけども、肝不全死が 26.2%、 消化管出血、静脈瘤、これも、肝不全に関連するもので、約3割の方が肝不全、肝臓が悪いことでがんじゃなく亡くなっているということになります。ということで、肝細胞がんの一つの特徴である慢性肝炎、肝硬変を合併する、これの克服が肝細胞がんの治療でも大切になってきます。あとは治療後の効率な再肝残肝再発ということで、先ほどのグラフと同じようなものを示してますけども、手術の後ずっと再発率が4年を超えてもだらだらと低下します。これは一方大腸がんのものを横に示していますけど、大腸がんの場合にはだいたい4年を超えると真横になる、つまり再発しなくなるですけども、肝臓がんはこれは再発、
これは実は4年目以降も二次発がんという残った肝臓自身が発がんしてくるということで、当センター院長の左近先生の、2000年の論文ですけども、それを計算してみると大体年率 3.4% ぐらいの残肝にできてくる再発があって、最初の転移の再発と2つが混在しているということになります。つまり肝細胞がんの再発形式には2つがあって、肝臓の腫瘍ができたそばにできたり肝臓の中にするいわゆる転移といわれる再発と、もう一つは肝臓が悪いことによって出てくる多中心性発がんといわれる2つの再発形式があって、これが肝臓がんの効率な再発に影響していることになります。特にそばに行く血行性転移と、あとは全身を回って肝臓にまた戻ってくるような肝内転移再発があります。で、手術の根治性はということなんですけども、全身に出てくるがんを取ることはできませんし、新たにできる肝臓がんの場所を予測して手術はできませんので、実は手術では腫瘍とその周りにこう散らばる肝内転移をきっちりと取る、いわゆる局所の根治性を上げるというのが手術にとっては大切になります。しかし大きく取ればいいかというと、先ほどに示しました肝細胞がんの特徴としては腫瘍の進行だと肝障害があるので、この2つを加味して術式を決定する。つまりたくさん取ればいいわけじゃなくて、残る肝臓は多い方が肝機能的には有利なので、術式の決定には過不足のない肝切除が大切です。で、その中で肝臓の腫瘍の血流を見て、よいしょ、これは、動脈から造影剤を流して CT を撮影したものになりますけど、丸く写っている肝細胞がんですけども、その周囲にこう周りに血液が流れ込むような領域が、写ってきます。で、これが実は肝臓の中の腫瘍の血流が流れている場所ということで、これを形似的に示すと腫瘍があって、その周りに広がる領域があるということになります。で、この領域を余すことなく取り除くことによって局所の根治性を上げようというような考えで、肝切除は行われていて、これだと等速に大体1センチぐらいで、左右に、1センチぐらいの幅をつけて、下側2センチ強の幅をつけることによって腫瘍からそれぞれの距離を取って肝切除をすることで、周りの肝実質を残して、ただ腫瘍が一番転移しやすい場所を取るというような形で根治性を上げながら手術を行っています。あとは病気が治るためにということで手術だけで治せないものというのがたくさんあります。で、これは進行肝がんに対する集学的治療ということで、非常に進行した血管に入ったがんに対して腫瘍線に対して放射線を当てて、で、関節の手術を行って、その後術後補助療法で、これまでは肝動中化学療法で動脈から抗がん剤を流す方法ですけども、これを対象に肉眼的な門脈内腫瘍線を伴った方に、肝臓の中に制御できないような転移がなくて遠隔転移もない方に治療を行うことによって、手術だけよりは全生存率は少し良くなる。ただ症例数は少ないですけども、再発率も3年 60% は無再発ということで、いわゆる進行がんに関してはいろんな治療を組み合わせて根治性を上げるような努力をしています。で、最後に低侵襲化ということについて、お話しします。で、手術の欠点、何度も出てくるスライドですけど、手術の欠点は侵襲が大きい、で、手術の傷が大きい、で、腫瘍因子肝機能の両面から術式を選択するべきですけども、こういうふうに手術の欠点を少しでも克服しようということで、腹腔鏡というカメラを使ってトロッカーをお腹の中に入れて、腹腔鏡っていうカメラと鉗子っていう細長い機材を入れて手術をすると。で、お腹は空気で膨らませることが多い気腹というものを使いますけど、炭酸ガスでここから空気を送ってお腹を膨らまして、外から出たトロッカーから手術をして、このように細長い鉗子を入れて肝臓を手術するという腹腔鏡の手術がだんだんと肝臓がんでも増えてきました。で、腹腔鏡の利点はというと、低侵襲で、西洋性があるということで、
少しずつ鏡視下手術の導入が進んでいます。傷がちっちゃいで、まあ、体壁破壊が少ないで、術後早期の離症等が傷がちっちゃい分良いという点にはなりますけれども、欠点に関してはやはり手術時間が、回復手術も時間がかかるというのと、細長い鉗子を入れて手術をする動作制限があるというようなところがやはり問題点としてはありますけれども、従来の大きな回復手術に比べて、これは小切開で少し切開を加えて10センチ弱の切開で手術をするもので、これはおへそと何箇所かの腹腔鏡でしたもので、おへそだけの手術っていうのも限られた症例には行うことができるようになりました。で、まあ、腹腔鏡の手術で肝臓にできた8番地の3センチメートルの腫瘍を部分的に取るということで、いろんなこう血を止めるような装置を使って、手術を行います。おへその傷と、4箇所5箇所ですかねの傷を使って、ここにある肝臓がんを部分的に切除してきています。で、大阪国際がんセンターでも腹腔鏡の手術は、増加傾向にはあって、青が腹腔鏡の手術ですけども、これは、肝臓がん転移性肝がんも含めた、数にはなりますけども、大体半分ぐらいの症例を腹腔鏡で行うことが、行っています。で、最後にちょっと簡単なこう手術の以外の外科の手術の進歩ということで、肝臓の区域を染めるのに見るのに ICG という緑の色素を肝臓に打って、それを、カメラを通して見ることによって、明瞭に同定できるということで、これ手術の肝臓ですけども、後区域って後ろ側の区域を切除するので、後ろ側の区域の血管をギュッと縛って血液が流れないようにしてます。で、ここで見てみてもなんとなくここちょっと黒くて、こっちの方が綺麗な色をしてるんですけども、麻酔の先生に色素を打ってもらって特殊なカメラを使って観察すると、このようにこう明瞭に肝臓の区域が同定できるということで、まあ、手術の術中のナビゲーションだったりに、使用されてきています。で、同じようにこれもナビゲーションシミュレーションになりますけれども、画像の構築ということで、実は CT 画像から3次元の脈管を構築するような形で、これは肝門部で肝臓の入り口にある腫瘍ですけれども、これを3次元構築の画面だけではわからないので、 3D プリンターを用いて、血管と腫瘍の位置関係をこう模式図を作って、でこれをもとに手術の計画を立てるというような、こういうような画像支援の術前のシミュレーションで、ナビゲーションが少しずつできるようになりました。ということで、今日のお話をまとめますと、肝細胞がんの治療方針や手術術式の決定には腫瘍の進行度だけでなく肝障害の程度を加味する必要があります。肝細胞がんの手術成績は向上していますが、肺系肝疾患で肝予備の手術以外の治療法の発達が、大きく関与しています。肝細胞がんの手術では局所の根治性を確保して過不足のない関節除が大切です。エネルギーデバイスの発達だったり腹腔鏡下関節除の導入によって手術の欠点である侵襲性を低減がされつつあります。以上になります。ありがとうございました。肝臓外科のチーフの和田先生にお話をいただきました。まあ和田先生、今チーフですけども、もともとうちの成人医療センターの肝臓外科のパイオニアの先生が、今岡先生が会場におられるんで、本当であればお一言いただきたいんですけども、まあなんか、まあコロナということで、まあ、これはコロナが明けてからまたお願いするということにさせていただきました。失礼いただきます。今日はですね、脂肪肝、肝炎、肝がんに対する治療の進歩ということで、お三人のエキスパートの先生方にお話しいただきまして、まあ、個人的には大変よく分かりましたし、成績もですね、進歩しているというのがはっきり分かりました。大変、ためになりました。どうも先生方皆様ありがとうございました。これで終わります。